炎の力よ。勉強した甲斐があったかな。わしにもまだまだ先がありそうじゃな。降参しろロー。残念。かの者の剣となれ。
の者を守る盾となれ。かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。烈風よ吹き荒れろ。まあいい。ロガアバよ。言ってしまった。早くソニアが見つか、そうだな。ところでエルウィン殿。ああ。予定。でも、それについては考えている。双方が手を組めれば。そううまくいくかね。じゃが、やってみ。その通りだ。よし。休息を取ったら、そんなのする必誰だ、出てこい。ソニア。私はお兄ちゃん。だってお兄ちゃん。ソニア。だけど、ソニア。ソニア。どこへだ。ボーゼル様のとこ。ボーゼルだと。ボーゼル様はねえお兄ちゃん。この調子で頑張るわね。激しい戦いの末にローガを退けたエルウィンたちは、よっしゃ、やってやるぜ。これでより高度な戦術も取れるでしょう。これなら負ける気がしないわね。